ると思った。なんで？はい、おはようございます。エミリー後藤まつみです。さあ、今日なんですけれども、今年最後の T 君と撮影ということで、T 様と大忘年会スペシャルしたいと思います。スーパー小規模ですよ、ちゃんとね。距離を守って。素晴らしいコロナ対策万全の個室で、うん、ちょっといい焼肉に来ました。もう結構食べたんですけど、ネギ塩タンを焼いてみせました。で、本当今年はいい年でした。というと楽しかった。1月2月 YouTube が持って結構調子よくて、2月の終わりにチャンネル登録者数100万人いって、ああちなみにごめんなさい、ちょっと若干声が枯れてるんですけど、これの暖房をつけたまま寝ちゃってちょっと喉がイライラしてるだけなんでご安心ください。 もちろん検温とか消毒とかして、あの検査も一応受けてます。自粛後から T 君入ってもらって6月ですね。ね、うん、そっからなんかまたちょっと企画の幅がめっちゃ広がったりとかしたし、5月末でウーム辞めたんでフリーになりました。でもフリーになったらなんかすごい、私ウームには本当に感謝してるし、本当の意味での円満退社だったからすごい良かったんですよ、うんうん、でもやっぱりフリーになるとより仕事の幅が広がったし、一緒に仕事をする人の顔が見える状態で仕事始められるのがすごいいいなってことに気づいて、普通だったら事務所の人を通して全部事前連絡とかもやるから、本当に私当日何時にここに来てくださいっていう場所に行くだけっていう感じなんですね、うん、で当日その場所に行ったら収録なりお仕事が始まって、で終わりしてまたパッと帰るだけっていうので、うん、なんかお仕事一緒にしてる人とほとんど会わないみたいな感じだったんですけど、フリーになったらその事前の打ち合わせとかからしっかり自分で入っていくし、うん、やりやすくなりましたね逆にっていうのがすごい良かったです。でも T 君入ってからめちゃくちゃいい企画を T 君が持ってきてくるのが得意なんで、そうですかね。いや結構いい幅が広がりましたね。平林先生シリーズもそうだし、子役との演技シリーズとかもそうだし、あ自分じゃやらないだろうなっていうような結構提案してもらえるから、皆さんから反響良かったりとかして、いい感じに動画もできたなっていうのは思いまして、まあ、僕も良かったです。T さんは芸人時代とかからお世話になってる人なので、ウームに入ってる間はあんまり関わってなかった。ちょっと期間空いてまた一緒にやりましょうってなるので、なんかすごいいいなと思いました。つながってる感じがして、ワンピースポジット、そうそうそう、今 YouTuber になって芸人時代のあの時間ってもしかしたらもっと早くから YouTuber 始めといたらよかったのかもとか思っちゃう時はたまにあるんですけど、あ結局意味があったんだなって思わせてくれるというか、いろんな人と出会って結果的に YouTube でも助けてもらってるってことに意味があったんじゃないかなと思うよね。エモい、エモい。10月11月ぐらいに一瞬恋をしました。あそうだ、恋バナはまず全部ティープにしたんですけど、いや本当に全劇もう情報ダダ漏れですから、かっこいい言い方すると多分恋に恋してたんだろうな、恋してる自分にちょっと酔って、うん、久しぶりにちょっと恋ときめきみたいな感じで酔ってたんですけど、うん、久しぶりに会うと別に全然ときめかなくて、普通の人だなと思っちゃったのが原因で、すぐになんかダメっすね。急にびっくりするよ、冷めますみたいな感じ。うん、偉そうなこと言って申し訳ないんですけど、なんかちょっと違くて、一言で言うと私変わってる人が好きですっていうのがよく言ってるんですけど、変わってる人っていう自覚がない変わってる人が好きなんですよ。俺変わってるでしょ、変わってる俺唯一無二ですごいでしょっていう感じの方だったんですよ、知れば知るほど、うん、っていうのでちょっとなんか自分としてはちょっと気持ちが落ち着いちゃったかなっていう感じです。好きなんですけどね、うん、ベリーライブ、ベリーライブです、まあ、10月16日鬼滅の刃で公開されて、え何急に監督さんですか？監督です。あの時は本当ちょっとね、感慨深かったですよね。仕事の流れで鬼滅行きましたけど、大スクリーンで炭治郎が戦ってるっていうのを見れたっていうのは、はい、本当に今年でかかったです。監督かプロデューサーか声優じゃないと言えないやつですよそれはすごい自分の中でもすごい原作者、すいませんえすいません、なんかやだ、お前なんやりたくないのに。変わってるのはマジでギリお好み焼きだけですそうですね、鬼滅に関してそうですね、まあ、でも YouTube 以外だったら本出したりとか、あとアパレルやりだしたりとか、マジで今年1年は変化の年でした。ただすごいそういういろんな楽しいお仕事ができて楽しかった反面、やっぱりプライベートはちょっと犠牲にしてしまったなっていうのがあるので、来年は両立したいっていうぐらいですね。ちなみにちょっと今1点言っときたいことがあるんですけど、僕にですか？今私と T 君ってネット上では不倫してるってことになってるらしいですやばくないですか？うちら不倫してたんですか？それはやばくない？そういうの許せない方の女なんで、ちょっと弁明してもいいかな、うん、はい、一回そういう憶測が出ちゃうと、こういう憶測あるあるで、もう何言ってもこう言ってるってことはこういう可能性もあるじゃんみたいな考察ゲームみたいなのが始まっちゃうから、正直まあそのはっきり言って何にもやましいことないんですよ。不倫とかも何もやましいことないんだけど、それをめっちゃ必死で本当にやましいことないんですって言ったらちょっとやましいじゃないですか、うん、難しいなと思って言い方が、ないことを証明するの難しいですからね。ないことを証明することがそもそも難しいから、これやってました。とりあえず食べてもらって。難しいんですけど、なんか要因としてはいろいろあるらしいんですけど、ちょっとネットの声聞こうと思って今日ちょっと調べて、結果とりあえずティーク結婚してるんですよ。はい、はい、それはそうなんですよ。既婚者であることを隠そうとしてるみたいなのめっちゃ言われたんですけど、隠すっていうのは動画内で言ってないってことですか？
あ、多分ピーノとったら私が既婚者っていうコメント消したから。あー、なるほど。僕が前結構名前かかったんですよね。うんうんうん。それちょっと隠してもらえませんかってエミさんお願いしたら、うんうん、エミさん気を使って個人情報に伝えるっぽいことをちょっと多めに消すようなんですよね。うんうんうん、うんうん、っていうのと、本当にうちら普通に仲いいな、マジで仲いいんで、その関係に対して既婚者なのにそんな女の子と二人でなんか動画撮るなんてみたいな、そういう目線で見られるコメントとかもあったから、変な誤解を生むなと思って、良かれと思って消したんですよ。でもそしたらそれが結果的に、うん、やましいことがあるから隠すんだ、消すってことはそういうことなんだっていう風に多分捉えちゃった方がいて、でも別にその T 君別に悪いことしてるわけでもないし、本当に T 君が誰なのかマジで知りたいっていう熱狂的な人は別に検索してもらったら多分分かりますよぐらいのことも多分言ったと思うんですけど、それに対してもわざと私たちに検索させて既婚者っていうことを気づかせるようにするまでを計算し尽くした匂わせではみたいなメッセージとかも来たんですよ。不倫匂わせとか。そうです。それも誰も得したいし、花番の考察よりも考察してません。秋元氏が犯人だこれかね。そうです、そうです、そうです。考察の裏側に行っちゃってるんで、マジで何もないですよっていう感じのやつ。なんか本当に最高のマブダチ兼最高のビジネスパートナーっていうのが私の中のピークのキャッチフレーズなんで。マジでそうですね。そうなんですよね。卵かけご飯今から食べるんですけど、めっちゃ頑張って卵混ぜました。美味しそう。これだけ言わせて、私ランダムでコメントにいいねつけてるんですけど、それに関しては内容とかじゃなくてシンプルにコメントしてくれてありがとうの気持ちを込めて読んだよみたいな、コメントの中身が全ていいと思っていいねしてるわけではないってことを覚えておいてほしいです。なんかそれこそ T 君とお似合いだねとか、 T 君と付き合えばいいのにとか、そういうコメントがあっても、なんかわざわざそのコメントまで全部消すってなったら逆にそれこそやましいじゃないですか。ってなるから別に普通にいいねするし、でもその逆に見てる人とか私のファンの人が不快だなと思うようなコメントしてたらそれは自分で消すんで、それこそエミリー嫌いとかうざいとか言われたらそれ見ても誰も得しないから消します。それはティークに関しても、例えば既婚者なのに女の子に上がり込んでとかいうコメントも消します。仕事だし仲いいし嫌な気持ちになるだけだろうなと思うので、それも消してますっていうのは事実としてあるけど、理由はそんな感じです。隠したっていうか言ってなかった、わざわざ言ってなかったって感じですね。言ってなかったからみんな心配してくれてたんだろうなっていうのはあるんで、うん、うちらもそこはもう今後はもうちょっと気をつけていく。難しいですけど、そう見えないようにするのって、ね、仲いいのは仲いいですからね。仲いいのはマジで仲いい。このマジ何でもなしてますもんね。これ使っていいですか。使ってください、ね、ピーでお願いします。難しいとこでしたって感じです。まあでもまあ楽しかったです、今年は全体的に。来年もよろしくお願いします。焼肉最高、バイバイ。チャンネル登録よろしくね。はい、というわけで最後にちょっとこれだけはしてください。不倫とか浮気は絶対にダメ、やっちゃダメだからね。本当にやってる人ダメだよ、本当にダメだよ。もうこんだけ言って私がもしやってたりとかしたらもう恥ずかしいから、私も今後も絶対しないし今もしてません。バイバイ。